オッケー。点滅は見えない前からは。だからこっそり撮れる。カメラが曲がってる？向きにこうやって。そう、ほんでちょい下よ。いや、ちょい下やと下すぎるから、今、まあちょっと、もう、バイクのね、膝ぐらいまで。はい。